どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこのちっちゃくて薄い G ラボの薄レレウクレレガズモデルを使いましていろいろな曲に挑戦していきましょう。さあ皆さん音楽始めましょう。今日取り上げたいテーマソングはこちらになります。ドーン、川崎鷹也さんの君のための君の歌。このですね、もう本当にほっこりするラブソング、優しく歌いたい曲、このちっちゃいウクレレ一本で奏でていきましょう。いつものように2バージョンでいきます。最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしているガズレレ流超シンプル簡単バージョンをゆっくりやります。後半はかっこいいバージョンです。かっこいいバージョンはちょっとかっこいいね、コード進行とか今度リズム弾き方でさらにあの世界観高めてやっていきましょう。2バージョン最後までぜひともご覧になってください。さあ皆さん音楽始めよう。音楽って聞くのもいいけどやる方がもっと最高。今ご覧いただいているガズレレ YouTube チャンネルではですね、今まで音楽やってみたいなってずっと思ってたんだけどなかなかチャンスがなかったという方とか、楽器に挑戦したことあるんだけど難しくて無理無理という方がですね、あっという間にこのちっちゃくて簡単なウクレレ弾きながら歌う弾き語りができるプログラムがあります。このガズレレオリジナルプログラムを見てるどんどん弾けるということで、今もう全世界中で何十万人もこのガズレレで音楽始めてます。皆さんもすぐできるんで始めていきましょう。もうちょっとしたらこのプログラムのリンクをここら辺に貼り付けておきます。ここであとでジャンプしてもらって上から順番に YouTube 動画を見ながらウクレレ触ってるだけで本当にあっという間にできるようになりますよ。 YouTube 動画だから完全無料。今すぐ音楽始めましょう。じゃあここからスタートです。いってらっしゃい。ここからですよ。クリック。そこに今までガズが取りためてきたこの世の中にあるありとあらゆる音楽ジャンルの曲がこのちっちゃいウクレレ一本でめちゃ簡単に弾けるようにしている、レッスン動画と課題曲もうすでに1800曲ぐらいもうアップロードされていると思います。皆さんの好きな曲あると思いますよ。はい、皆さんのやってみたい曲名スペースガズレレって YouTube で検索していただくと結構な確率で出てくると思いますので、ちょっとやってみてください。音楽どんどんやっていきましょう。それでは、始めていきましょう。川崎鷹也さんのまずはねシンプル簡単バージョンの君のための君の歌やってみる。 1,2,3,4 ねえ知ってる、今の日本の事故は君がこの世に生まれた。
の川崎隆也さんの君のための君の歌ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。はい、ゆったりしたね、ほんと素敵。歌詞のね、こうメッセージもなんかこれ、ね、サビがね、君がこの世に生まれたこの奇跡、僕が君と出会った奇跡ね、なんかもう本当になんかこう感謝だなっていうふうに思いますね。まあ、歌詞読み込んでこうゆっくりでいいんで歌っていきましょう。はい、で今のねシンプル簡単バージョン聞いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレオリジナルショートカットアレンジバージョンです。あのね、川崎隆也さんのフルバージョンだともう5分オーバーのすごい大作になってるんで、あの基本的に同じコード進行なんで、フルコーラスでやりたいなという方、ちょっとガズレレで練習して慣れてきたらコード進行一緒ですんで、2番の歌詞とか書き加えてオリジナルの楽譜を作ってフルコーラスの練習していただくのもいいと思うんですけど、ひとまずは今のガズレレオリジナルショートカットアレンジバージョンを練習していただいて、まずシンプル簡単バージョンの動画と合わせて練習していきましょう。歌詞とコード出てますから、ゆっくり合わせてもらって、1個目のゴール設定としてはガズと一緒に動画と一緒にセッションできるようになったらもうゴール達成だと思います。できるようになった方、おめでとうございます。とはいえこの曲歌が結構ねゆったりに聞こえるんですけど、いざ歌ってみたら分かりますよ。もう言葉がたくさん詰まっていて、こうリズム感も結構要求されるというかですね、気持ちよく乗るためにはね、あのなんていうか忙しく聴かせない、ね、でも結構やってみたら分かる。その辺はですね、面白いところなんでぜひやってみてください。はい、そしたらですね、もしあのガズレレ YouTube と一緒にできるようになった方はね、次のステップ行きましょう。次のステップは一体何かというと、今度はね、皆さんお一人だけでガズレレ YouTube 一切見ずに一人だけで演奏する、歌ってリズムを生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初から歌詞とコード全部覚えるのはなかなか難しいでしょうから、まずはね、楽譜的なものを見て、何回も見ながら練習していって、自分に落とし込んでいって、いずれは大空を見ながら歌う、覚えちゃって、こういうのがいいと思うんですけど、まず楽譜練習がいいなと思います。あ、でも楽譜ってどこにあるのってことになると思うんですけど、安心してください。です、今の演奏は見てください。これガズが手書きで書いた、楽譜を見ながら今演奏していきました。もうちょっとしたらこんな風に画面にでっかく映して、みんなもこんな風に書いてみたらいいよということをシェアしようと思うんですけど、その前にですね、ちょっとすごいいいサービスが始まってるんで、ちょっとこちらご覧ください。ガズクラブです。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日の君のための君の歌を含む、ガズが今まであの書きまくってきたもう膨大な数のノート楽譜のデータストックがあるんです。その中から皆さんがこの曲やってみたいな、この曲面白そうだなという曲を毎月5曲お手元にダウンロードしていただいて、すぐ YouTube と連動してますからね、その楽譜はすぐに練習に入っていけるよという画期的なサービスなんです。紹介させてください。いいサービスですよ、これガズクラブです。このガズクラブというのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日のエド・シーランのフォトグラフを含む、ガズが今まで手書きで書きまくってきた膨大なノート楽譜のストックデータがあります。このうちから皆さん毎月5曲、お選びいただいて、好きな曲を、この曲面白そう、やってみたい、いいなという曲を選びいただいて、毎月5曲お手元にダウンロードして、このね楽譜って全部 YouTube にね、ガズレレ YouTube に連動してますからね、すぐに練習開始できるよというね、画期的なサービスなんです。そしてこのガズクラブはですね、楽譜のダウンロード以外にも毎月2回全世界中の方が参加してくださってくれる、ものすごい盛り上がるオンライン大セッションイベント、毎月2回ですよ、オンラインクラブメンバー限定で開催していたりですね、皆さんの演奏動画アップロードできる場所があったりとか、なんかそのガズクラブだけのいろいろイベントが、限定イベントがあったりとか、とにかくここは一個の村みたいな感じで、音楽をいろんな形で楽しもう、いろんな老若男女集まって音楽をガズレレで楽しもうみたいな、そういうことになってます。これ楽譜のダウンロード以外にも一個のね、村作りとして動いてますね。はい、これ概要欄にね詳細貼っておくんでチェックしてください。それとはちょっと別なんですけど、このガズレレ大学っていうのもやってます。このガズレレ大学はもう読んで字のごとく大学ですので、ちょっと難しいリズムのお勉強とか、このフレーズここがちょっと難しいとか、8ビートのこの16ビートのこの指使いだとか、ここのフレーズのこの指とかコードとか、そういうことをね、毎週2回のライブ配信でチャットでやり取りしながらリアルタイムで、講義を行っていくという YouTube メンバーシッププログラムという、YouTube のサービスを使っているコミュニティがあります。これもね、なかなかこれはね、面白いですよ。こっちの方もね、概要欄に入って、貼っておきます。あとはね、他にもいろいろやってるんですけど、毎朝7時半からラジオ放送をやってます。スタンド FM というね、アプリの中で、ガズラジというラジオ放送やってます。これめちゃくちゃいい話してますから、ぜひ皆さんこれ、無料でね、いつでもどこでも聞けて、アーカイブも残ってますんで、ぜひガズラジもですね、チェックお願いします。こっちも概要欄に貼っておきます。それでは、楽譜を見ていきましょう。君のための君の歌、川崎隆也さんでございます。
ございます。はい、イントロもゆったり始まって、でここから歌が始まるんですけど、この歌詞が印象的ですよね。ねえ知ってる、日本の人口はね何人だよと、こう世間話をするね、何気ないこの会話にね、何でもない日常の中にね幸せって転がってるなという感じがしますけれども、はい、こんな感じで今写しとくんでゆっくり書いていってください。見てもらったら分かるけど、言葉が結構ぎゅうぎゅう詰まってるでしょ。ゆったりに聞こえるんだけれども、言葉のリズム感とかそういうのはすごくね、なんていうのかな、滑らかなんですけど、いっぱい言葉があります。言葉のリズム感、この辺の溜める感じとか結構難しいですからね。はい、じゃあこうやって写しとくんで一時停止で書いていってください。それかね、今紹介させてもらったガズクラブで、この、ガズの手書きノートの楽譜データそのものをダウンロードしてもらうのも、ガズクラブでゲットしてもらうのもすごくおすすめです。ガズのノートの特徴、この上の点です。ねえ知ってる、この点でねリズムが測れるようになってます。あとこの言葉でこう伸ばすところとか、これ歌詞カード見ただけではこの伸ばすところっていうのは分かんないんでね、こう言葉が開くタイミングとかね、このスペースへちょっとこうタイミングを見ながらということになってます。はい、じゃあ一時停止でメモって書いてください。はいな、あで、そうですね、ここら辺の、ここちょっと見てもらうんですけど、2拍伸ばす、これ2拍っていうのはちょっと出てきますね。ここにも2拍で出てくる。これテロップと確認してください。ここは、普段1ブロック4つなんだけど、2拍って書いてるときは1、2だけだよということですね。はい。で、ここからサビですね。はい。はい、ここくるっとこういう風に囲っているのは、ここもですけど、かっこいいバージョンでは下の段を弾いて1ブロックコード4つですよということになってます。はい、でここも200分で、本来はここから2番が始まるんですけど、もうここブリッジパートみたいな感じで、ここがまたねすごくいいメロディー、見れよって聞いて愛しすぎてっていうところ、ここをすごいパワフルに歌って、で間奏に入っていって、ここもちょっとねコード進行かっこいいバージョンと変わりますね。でここサビに戻るんですね。で今のシンプル簡単バージョンはもう一回サビをやって終わったんですけど、後半やるかっこいいバージョンはまず、ここのブリッジパートを間奏をやって戻ってきた時に、この上の2行だけを優しく弾いて、もう一回ここもう一回やり直すというちょっとセミロングバージョンになってますんで、ちょっとね、動画で確認しておいてください。で終わりましたということでございます。じゃあちょっと出てくるコード見て、入門コード5つなんですよ。この曲は嬉しいです。 C と Am と F と Dm と G7、 はい、この5つ、これはですね、もうウクレレ初心者の人がもう一番最初に覚えるような、もう入門コードのグループなんで、これね安心してください、すぐ取り組めると思います。はい、このコードはね、これグループに入っています。ガズレレ必須コード、このガズレレ必須コードって一体何かということですね。このちっちゃいウクレレで音楽始めたいなと思う方に一番最初に覚えてもらいたい入門コード10個のグループの名前なんです。10個もあんのと思うかもしれないんだけど、1個ずつ見たら入門コードだからめちゃくちゃ簡単だけど、10個いっぺんに頭に入れようと思うとごちゃごちゃになっちゃうんですけど、私がねそれで皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、ものすごいいい動画撮ってますよ。ここの動画見てもらったらね、もうどんどん簡単に覚えられちゃうんで、まず見てください。とはいえ今日その中の5つですけどね、遅かれ早かれこの10個の必須コードも覚えてもらうのいいと思います。まあまあでも今日はひとまずはですね、この5つのコードでまず今の4つ弾きゆっくりシンプル簡単バージョンでやってもらって、歌っていきましょう。はい、で、この後かっこいいバージョンの解説に入っていくんですけれど、この歌はですね何遍も言いますけど、この言葉のタイミングがゆっくり聞こえて、バラードでゆっくりしてる曲だと思うけれど、歌ってみたら分かるこの早口のリズムの、このリズムの取り方はですね、特に B メロの君のコートだから今から僕が言いた、この君のコートだからうん今、このね休符がですね結構ゆったり、ここがね勘どころというかですね、キーポイントになるところです。言葉が詰まっているところもあるんだけど、すごく間も空いてる、ここのこの空間もこの演奏の、歌の かっこいいところというかですね。はい、そんな感じです。で川崎隆也さんならではのすごくこうビブラートの感じがすごくソウルフルでね、かっちょいいんで、その辺もねニュアンス出せるとねさらにかっこいいと思うんですけど、はい、歌をちょっと今一度確認してね、かっこいいバージョン入っていきましょう。かっこいいバージョンのじゃあ解説ここから入っていきます。かっこいいバージョンもコード進行全く一緒でございます。でねやっぱり弾き方なんですよね。それではね、今日出てくるリズムこちらになります。ドーン、アルペジオと16ビートのチャ、このリズムで曲の世界観を表現していこうと思います。アルペジオっていうのはこう分散音で、これねこういう感じで簡単ですからね、なんだけど簡単なんだけどリズムキープしてこうゆっくりこう歌っていくっていうね、淡々とリズムキープっていうのは結構歌いながらだと結構あれが必要かなというふうに思います。で16ビートのチャっていうのはやっぱりこの曲サビでね、繰り返しのサビとか、もうほとんど前半部分はアルペジオなんですけど、ブリッジパートを
とか戻ってきた時のサビで16ビートのチャでこうスケールでっかくドーンといきたいと思います。はい、この2つのリズムの解説、ここにちょっとリンク貼っておきます。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、それぞれの濃厚解説レッスン動画がすでにそこにアップロードしておりますので、じっくり見てやってみてください。いや、いつも言ってることですけど、この16ビートのチャというリズムがこのバラードみたいな感じでやるとちょっとね、簡単にそうに聞こえるんですけど難しいんです。ちょっとサビの感じでやってみようか。君がこの世に生まれたこのキス、ワンブロック4つです C7 君と出会えたこの奇跡は、はい、ドンチャッカチャッカドンズングチャッカチャッカ、こういうもうゆったりどっしりしたこうビートがですね大事になると思うので、やっぱちょっとどっかね何パーセントか跳ねてるリズムのシャッフルの要素があった方がかっこいいと思いますね。はい、これはですね、まあその16ビートのレッスン動画の動画をじっくり見てもらいたいんですけど、まあいつも言ってることですけど、手首をこうしないかに使ってこう肘で弾いてるとこのねリズムは出ませんからね。あと体は注目してください。君がこの世に生まれたこの奇跡は、体ドーンズンクタッカツクドーン、こういう大きいノリでね、体ごとリズムを生み出す。リズムってこの小手先でこう生むんじゃなくて、こう体全体もうハートから生まれるもんだと思うんです。はい。まあそのニュアンスなかなかちょっとね難しいと思うんですけど、いろんな音楽を聴いてね、このノリを、体験すると、このこういうリズムっていうのは、得得できる早道かなと思います。じゃあちょっと流れで解説していくんですけど、まあ今も言ったようにもう最初もシンプルにアルペジオでもずーっと最初の1番、もうずっとやるんですね。そしてブリッジパート、君が魅力的でのところから16ビートのチャってちょっとね、こう盛り上がっていこうかと思います。君が魅力的で年過ぎてやったり、はい、こんな感じでね、こうドーンと、スケール感大きい16ビートのチャで展開していって、で、また今度はサビにまた戻るんですね。かっこいいバージョン。その時はまたサビをアルペジオで一回弾きたいです。君がこのように生まれ、こんな感じでアルペジオでやって、でちょっと構成なんですけど、今も信じられないこの奇跡が君への思い溢れて仕方ないやの後にもう一回サビを繰り返します。で、繰り返す時のサビが、さっきも言ったように16ビートのチャでまた盛り上がって終わるということですね。この曲は、大きな決めとかね、そういうのはあまりなくて、もう本当に淡々とこうリズムを紡いで言葉がこう紡がれていくという、そういうなんていうのかなイメージで持っていただくとすごくいいと思いますので、演奏だけ見るとすごいシンプルなんですけど、まあだからこそのこのリズムとかふんわり感とか出すっていうそっちの方のね、ことを、やっぱり重点的だなと思うし、やっぱり歌ですよね。やっぱ歌詞の内容もね、やっぱ読んでいただけるとわかるけど、すごいほっこりする、なんかこうかなんかありがたいほんわかする印象を受けたんでね、やっぱそういう感情もやっぱり音と一緒に奏でていくのがいいと思います。ゆったり落ち着いてガチャガチャなんないようにね、こういうのが大事だと思いますから、はい、それではやっていきましょう。川崎鷹也さんの君のための君の歌、ガズレレ流かっこいいバージョンやってみる。 1,2,3,4奇跡は僕が君にとって
跡は僕が君と出会えた。この奇跡は今も信じられない。この景色が君への想い溢れて仕方ないや。君がこの世に生まれた。この奇跡は僕が君と出会えた。この奇跡は今も信じられない。この景色が君への想い溢れて仕方ないや。川崎隆也さんの君のための君の歌、ガズレレ流かっこいいバージョンやってみました。いやー、この優しい始まり方ね、知ってるっていう、こう問いかけから始まって、こうなんていうのかな、もう本当何気ない日常の中にあるね、素晴らしいことに気づかせてくれるような、すごくあのゆったりした素敵曲だと思います。はい、さっきも言ったけど、もう深呼吸してね、こうゆったり気分で演奏するのがいいんじゃないかなというふうに思います。そしてお知らせです。皆さん、スマホとかタブレット持ってる方、これ入ってますか？ガズレレでリリースしているアプリがあるんです。ガズレシピというアプリ、これがめちゃくちゃ便利な、あの楽譜が見られるサイトなんですけど、すっごい見やすい楽譜で、簡単バージョンとかっこいいバージョン両方の表記があって、あとメトロノーム機能とか、あとね、画面が自動スクロールしたりとか、すごく多機能な、アプリになってるんですよ。これにですね、新たな楽曲が40曲追加されましたよというお知らせでございます。今すぐにですね、皆さんスマホとかタブレットにこのガズレシピ、検索していただいて、インストールお願いいたします。これ楽しいアプリになってます。無料版ですけど、中でいろいろ有料の楽譜を変えたりすることになってます。無料版がありますんでね、ひとまずはダウンロードして インストールお願いします。そしてこの、アプリで使用している楽譜がなんと本当の本にもなっております。リアルな本ですよ。これはガズレレが出版している本でございまして、さ、あのこの後紹介するリットミュージックの本とはちょっと違うやつで、こっちはかっこいいバージョンのね、さっきも言ったけど、このガズレシピっていうのは簡単版とかっこいいバージョンの両方の表記があるっていうところがちょっと特徴的でございます。これはですね、もう大絶賛 Amazon でご購入いただけるような状態になってますので、ちょっと Amazon 内でガズレシピと検索してみてください。そしてガズレレではですね、日本の最大の楽譜出版会社リットミュージック社さんより、こういうね、楽譜、簡単楽譜の、出版をしております。今4冊出てるんですけど、これがものすごいベストセラーになってまして、ありがとうございます。この4冊で累計16万部を超える、すごくヒット商品になってるんですけど、やっぱり簡単でとにかくわかりやすいっていうのが特徴です。この本はですね、もう大型書店さんとか楽器店さん、もちろんインターネット書店さん、Amazon とか楽天ブックスさんとかも置いてあります。これは本当におすすめですね。初心者さんは、まずはこれを、ゲットして練習していただくのがいいと思います。その他にガズレレではいろんなグッズもリリースしてます。このストラップとかキャップはハニーさんのハンドメイドだったり、これについてる水引きなんですけど、これ私の両親が水引き歴もう50年以上の大ベテランが作って手作りものだとか、まあいろいろそういうこともあったりとか、まあまあ、このガズレレのホームページ見ていただくと大体のことわかると思うんですけど、とにかくいろんなことやっております。このウクレレもね、毎月後半にね、予約注文とか受け付けて、またそれもね、YouTube でもアナウンスしてますけど、とにかく山盛りガズレレのホームページをご覧になってください。さあ皆さん楽しく音楽やっていきましょう。音楽って聞くのもいいけど、やる方がもっと最高。ガズレレ YouTube チャンネルと、最近ではね、鍵盤楽器、ピアノでもガズレレのやり方でやったらものすごく面白いよっていうね、ガズピアノという、YouTube チャンネルも始めてます。こっちもめちゃくちゃ簡単でめっちゃ面白いんで、これもね、ガズピアノぜひ、探してみてください。楽しく音楽やろう。それじゃあ皆さん、さよなら。